緊急地震速報です。強い揺れに警戒してください。もし大地震が発生したら、この子はどうやって避難するか、付き添いが必要か、どのような指示を出したらいいでしょう。うちの子はどのくらいできるかな。足立区南花畑にある都立花畑学園、肢体不自由教育部門と知的障害教育部門がある特別支援学校です。地震です。机の下に潜ります。地震です。自らを守りながら適切に逃げるスキルを身につけてほしいと、学校独自で考えたのが年に一度の防災検定。障害の度合いにより段階的に防災スキルを学びます。なるほど。チェック項目を見ると、机の下に隠れているから始まって、机の足を押さえているまで、これが段階的ってことね。火災避難スキルは、ハンカチをズボンから取り出す、ハンカチで口元を押さえる、煙の前後で身をかがめるといったレベルを設定しています。どのような行動を取れるかを見る防災検定ってことね。それぞれの子どもが今どれぐらいの防災スキルがあるかということを把握をしておくこと、それを把握しておくことで、いかに効率的に避難行動を取ることができるか、そこにつながっていくのかと思っています。子どもたちにとっては災害時のスキル向上、そして先生たちにとっては子どもたちを守るために火の粉を払うことができるのです。例えば学校に限らず、保育園であるとか幼稚園などでも防災訓練が行われていますので、そういったところでも応用はできるのではないかと考えています。子ども一人一人のそのスキルを、また評価、振り返りをしていきながら、できることを確実に身につけていく、またどうすればできるようになるか、次のことができるようなステップアップになるかというふうに考えています。できることの範囲を知っておくことは、子どもだけでなく誰に対してもサポートの先手を打つことができるのです。災害時、子どもがどの程度の行動を取れるか、大人はあらかじめ把握しておくこと。そうすれば、いざという時にレベルに合った守り方を考えておくことができるよ。子どももお年寄りも、あなたが守るべき人の防災スキルをあらかじめ把握し、支援に役立てよう。